の時間なんですが、はい、小崎さん、先月から始まった、はい、オリジナルギターの制作が、はい、着々と進んでるということで。着々と進んでますね。あ、打ち合わせして。なるほど。じゃあその様子なんかはあの VTR にまとめておりますので、最後にちょっとご覧ください。はい、はい、前、はいはい、だいぶ話させてもらって、はい、でそろそろこう形にしていこうかなと思うんですけども、はいはい、どんな感じとか大体決まってきました？そうですね、なんかあのこれまであの結構なんていうんですかね、こう青とかそういうような色が結構好きだったんですけど、はい、なんかもうこうちょうどこう、はい、あの味噌汁を超えたという記念っていうんですかね、なんでちょっとこうちょっとできないんですけど、僕もジャズができるぞ的な色ですね。はい、なるほど。具体的にどんな色？いや、なんですかね、ちょっとこう渋さがあるっていうんですかね。はいはい、あのまあシックじゃないですけど、はい、ちょっと渋さがあるような色っていうんですかね。はいはい、ちょっとこうそういうものにしようかなというふうには思ったんですけど。なるほど。はい、形とかこうあったりしますか？こうなんか深みのある音っていうか、もうジャーンとジャキッてする音が出るような、メインでこうエフェクターをも使ってザーンって出すような、すごい太い音が出てとか、はい、っていうよりかは結構やっぱりまああのそれよりはこう細めでもジャキッていう音でいいんで、まあそのね、それでちょっとクリーンで高音がやっぱりこう出る方がいいなと思うんですけど、はい。じゃあテレキャスターの形で3シングルみたいなところでいきますか？あ、そうですね、あまりないんですかね。基本的にないですね。普通には多分売られてないと思いますね。こんなもう夢のようなね、ちょっとだいぶだいぶいろいろイメージ分かりましたんで。あ、ほんまですか。はい、ドラえもんのような仕事ですね、なんかね。まあそう、本当そうですよなんかこう理想してるものをこう出していただけるみたいな。そうですね。で、まあまあ、あの結構時間かかるんですけど、はい、その間にいろいろこう確認していただくことも今後も、はい、はい、あのいろいろありますんで、はい、ちょっと時間かかりますけど、長い間お付き合いいただき、はいはい、ありがとうございます、本当に。いや、どんどん現実味がもう帯びてきましたね。そうなんですよね。僕なんかがギターね、作ってもらってんかと思いながらも、ありがたい話だ。かっこいいの作りましょう。そうですね。はい、まあ、次回も楽しみにしていただきたいと思います。それでは皆さん、また次回のミュージックジャングル TV でお会いしましょう。さよなら。バイバイ。バイバイ。さて、番組終了と思いきやまだまだ続くんです。ディスカバリーファームがお送りするコーナー、ディスカバリーミュージック。このコーナーはそのディスカバリーファームでプレスされている CD の中から一組のアーティストにスポットを当て、スタジオでコメントをもらうというコーナーなんです。ということで今回はこのアーティスト、フォーンです。皆さんこんばんは、はじめまして、フォーンです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。12月9日に、ファーストミニアルバム「カルテトリオ」をリリースいたします。いや、いや、それに伴い12月12日、何があった？カルテトリオ発売レコ発イベントを行います。よっ！今回も素晴らしいイベントを毎回僕らやっております。やってます。自信持ってやっております。今回も12月12日に素晴らしいイベントをやりたいと思ってますので、ぜひ遊びに来てください。よろしくお願いします。フォーンでした。ありがとうございました。